皆さんこんにちは。本日は自宅にあるものでできる猫背矯正のやり方をお伝えします。用意するものは3つあります。1つは使わなくなった雑誌、もう1つはバスタオル、3つ目は枕でも何でも大丈夫です。頭に置くものを用意してください。この3つだけで猫背矯正ができてしまうんですね。受けた後に姿勢が、楽になっていると思います。また実感してみてください。具体的なやり方についてお伝えしていきますね。まずバスタオルを用意してください。バスタオルはこのように1回まず半分に折りたたみます。でもう1回折りたたんでください。そのままこのように床に敷いてもらって、この先ほど用意したこの雑誌でこのバスタオルをぐるぐると巻いていきましょう。そうすると完成するのがこのようなストレッチポールになります。先ほど用意したこのストレッチポールとこちらの枕をこのように床にセットしてください。で、肩甲骨のこの内側、この背骨がしっかりとこのストレッチポールに来るようにお願いします。では、先ほど作ったこのポールの上に背中が来るように仰向けに寝ましょう。で、枕を合わせます。では手は90度にこのように開き、前に10回回していきましょう。次、後ろに10回。続いて手をパンしてこのまま横に開きます。この胸を伸ばします。伸ばす時に息を吐きましょう。これは5回行います。あと1回。続いて万歳します。これも5回行います。これを3回行います。では続けて行っていきましょう。前に10回。後ろに10回。開きます。手を上げます。前に10回。
後ろ20回。手を開きます。最後です。万体重5回。これで終了です。はい、3回行いましたか。もう一度、仰向けに寝てみてください。すると背中と床がくっつくのがわかると思います。本来の肩の位置っていうのはその位置にあるんですね。いつも猫背になっていると肩が前に入ってしまって背中が丸くなってしまっているんだと思います。このストレッチを1日に1回続けていくことでどんどんと猫背の改善を促すことができると思うので、一度やってみてください。